じゃあね、この一番端っこに今いる、これがね、りくくんだと思う人。何人かいましたね。じゃあね、この小さい方のね、2頭のうち、1個ね、体のね、大きな方。これがね、りくくんだと思う。何人かいますね。でね、一番ね、小さな、一番ちっちゃいね、カピバラ。これがね、りくくんだと思う。あ、何人かいますね。お風呂と間違えて、お風呂に早々に一頭向かってしまって、お風呂にお湯が入ってないことに気がついて戻ってきましたね。さあ、正解はですね、今、お風呂に向かって間違えて打ってしまった。これがね、りくくんです。これでね、ちょうどね、1歳です。りくくんはね、男の子ですけれども、4月のね、1日生まれです。去年のね、4月の1日に生まれました。そしてね、一番ね、大きな個体、これはね、誰もね、りくくんだと思わなかったみたいですけれども、一番ね、大きな個体はね、これ、りくくんのお母さんです。はい。お母さんでね、体重がね、大体ね、50キロぐらいになります。6歳のね、メスのね、マリリンというね、お母さんなんですけれども、りくくんはね、ちょうど今ね、1歳になりましたけれども、お母さんのね、ちょうど半分ぐらいにまで、大きくなりました。なんか間違えてお風呂に向かってるのがいますけれども、お母さんの次に大きな個体、これはね、2月の14日、バレンタインデーにね、ちょうど2歳になったね、メスのね、コマルと言います。もうご飯がないでごめんね。2歳でね、大体ね、お母さんとね、同じぐらいにまで大きくなります。今ね、毎日お風呂をね、2時から実習してますので、みんなね、ご飯を食べた後にはお風呂にきっと入れるだろうと思うので、何頭もお風呂に向かっているのがいますけれども、残念ながらね、午前中はお誕生会ということなので、お風呂はね、今日も2時から行いますけれども、そしてね、今一番最後にね、お風呂を間違えた、ちびちゃん、もう一頭ね、ちょっと餌をさってるみたいなんですけれども、もう一頭ね、同じ似たようなサイズのが2頭います。これはね、去年のね、9月の23日に生まれてるね、やっぱりね、マリリンの子供です。大体ね、9月に生まれてますから、生後半年ぐらいですね。ですからね、生後半年ぐらいになって、まだね、これぐらいのサイズなんですけど、1歳になるとね、お母さんの半分ぐらい、そしてね、2歳になると、お母さんとほぼね、同じぐらいのサイズになります。今日はね、りくくんのお誕生日会ということで、特別にね、今もうみんなね、あっという間に白菜食べ終わってしまって、うろうろし始めてるんで、りくくんのね、お誕生日ケーキを作ってきました。ちょっとね、持ってきたいと思います。このね、カピバラ、もともとはね、南米、南アメリカにね、水辺で暮らしている動物です。世界最大のね、ネズミと言われている動物なんですけれども、さっきもね、白菜もりもり食べてましたけれども、完全なね、草食動物です。ね、草や葉っぱしか食べなくて、こんだけね、大きく成長します。で今日はね、りくくんのね、1歳のお誕生日ということでね、いつもね、あげている野菜をね、白菜もね、いっぱい乗せましたけれども、ポレットもね、ちょっとね、お湯でふやかして、ちょっとね、お誕生日ケーキ風に、そしてね、リークとね、名前を作ってろうそくを1本だけ立ててみました。これはね、お芋と人参で作りました。ね、食べてもね、カピバラたちがね、食べても食べられるケーキということでね、お野菜とポレットでね、今日は特別にね、お誕生日ケーキを作ってみました。これからね、りくくんだけにはね、あげられないので、多分ね、一気に、他のね、個体も含めてね、ケーキ食べに来ると思いますけれども、せっかくですからね、皆さんにはね、ハッピーバースデーの、歌をね、一緒に歌ってお祝いをしてもらいたいと思います。じゃあね、歌を最初に歌いたいと思います。いいですか、ハッピーバースデーと言うとみんな知ってますね。そしたらね、お誕生日の歌をね、みんなで歌ってケーキをあげたいと思います。じゃあいきますよ。Happy birthday to
birthday to you. Happy birthday, dear りくくん。Happy birthday to you. はい、おめでとう。みんな言っちゃった。普段見られない形の餌だったのに、ちょっとみんな一瞬警戒しましたけれども、匂いを嗅ぐとね、いつものね、ご飯と一緒ですから、りくくんはね、ろうそくを大物ろうそくから食べ始めましたね。このね、お誕生日ケーキ、きっとね、あっという間になくなります。でね、今日はね、せっかくですから、普段はね、こういう野菜類、中心なんですけれども、実はね、昨日からね、牧草でね、刈り取ったね、ものがね、手に入るようになりました。今までね、冬の間はね、ちょっとね、寒くて干し草ですとか、そういうものでね、あとは、ちょっとね、向こうの方に散乱してますけれども、レッサーパンダのね、食べ残したね、竹ですとか、そういったものをね、カピバラたちのご飯にしてたんですけれども、ようやくね、季節が暖かくなって、刈り取ったばかりのね、牧草のご飯のね、一つとして加わることができるようになりましたので、これからね、皆さんに、そのね、大きさを一つかみずつね、カピバラたちに、りくくんも含めてなんですけれども、プレゼントをね、してもらうために、今ね、あちらの扉のところにね、スタッフがね、大きさを山盛りにしてね、持ってきてくれました。ですからね、みんな一つかみずつ、あんまりね、たくさんの用意をしてませんので、いっぱいね、持ってこられちゃうと、他の人もね、あげられなくなっちゃいますので、一つかみずつ持って、直接ね、口にはあげられませんので、カピバラのね、今、ちょうどね、お誕生日ケーキを食べてますので、近くにね、ちょっとずつね、置いてってあげてください。で、全員手にはね、入れませんので、順番に、大きさを持った人から、カピバラの近くに行って大きさをね、置いてってください。で、カピバラのね、大きさプレゼントできた方は今度ね、反対側の方の扉から、出て行ってもらうような形になります。で、最後にはね、今日みんなでね、お誕生日祝いをしてくれたので、これね、りくくんのカピバラのカードをね、用意をしましたので、こちらの方をね、お渡しして、お祝いにしたいと思います。中に入るときのね、注意なんですけれど、はい。あ、おめでとうございます。4月の1日のりくくんと同じお誕生日の子がいましたので、ちょっとね、皆さんよりも先にね、お誕生日の記念写真をね、特別にちょっとね、撮らさせてあげますので、ちょっと待っててください。で、中に入る時のね、注意なんですけれども、大きな声はね、中でね、走り回ったりすると、カピバラたちね、びっくりしてしまいますから、そうやってね、ゆっくりとね、近くに近づいて、そしてね、大きさをね、プレゼントしてってあげてください。今のね、彼女はね、ちょうどね、5歳のお誕生日だったそうで、りくくんよりもね、全然ね、お姉ちゃんでした。ちょっとね、カピバラたち、動いたりすることもあると思います。追いかけたりとかはね、しないようにして、ゆっくりとね、近づいてあげるようにしてください。それじゃあね、ゆっくりと開始します。